福岡ペイペイドームです。福岡ソフトバンクホークス対千葉ロッテマリーンズ9回戦の模様をお送りしてまいります。ホークスの先発は右の石川、対するマリーンズの先発は右の種市、この両投手の先発が発表されています。さあ間もなく試合開始となります。右の石川、これが8試合目の登板。マリーンズ打線相手にどういった投球を見せるのか。さあ注目の立ち上がり、先頭バッターは藤原。第9投げました、見送ってストライク。1球目ストライクから第2球低め外れてボール。第3球を投げました、いいハイ、空振り。次は4球目投げました、ボール。ホークス、ここで引っ張りに警戒した守備位置に変更です。投げました、打ちました、ファール。投げました、変化球、空振り三振。低めの変化球でスイングアウトを取りました。第9初球を打った、ショート右横のフライになりました。二塁キャンパスの横取りました。これで2アウト、ランナーありません。バッターは3番レアード。第9ボール。投げた、ボール。投球はこれから3球目、3球目空振り。第4球を投げた、空振り。投球これから5球目、内角高め、空振り三振。石川上々の立ち上がりを見せています。右の種市マウンドに上がりました。ホークス打線相手にどういった投球を見せるのか。1回の裏、これからホークスの攻撃に入ります。トップバッターは牧原。第9投げた、初球から打ってった、左中間のフライ取りました。これでワンアウト、ランナーはありません。バッターは2番上林。第9投げた、決まった、ストライク、タイミング合いません。第2球インロー際どい球、ボール。第3球を投げた、打ちました、安田掴んだ、サードから一塁送球、判定はセーフ、記録はヒット、記録はヒットです。さあワンアウトから先制のランナーが出ました。第9上林スタート、ストライクになった、これは楽々セーフ、盗塁成功です。上林今シーズン初盗塁を決めました。第2球投げました、あっと引っ掛けた、藤岡ボールを掴んだ、ショートから一塁送球、アウト。これで2アウト、ランナーは2塁変わりません。第9投げました、外れた、ボール。さあ次の投球見送ってボール。第3球を投げました、ボール。投げました、ストレート、外れてフォアボール、ストレートのフォアボール。第9投げました、ボール。第2球打った、ファウルボール。投球は3球目投げた、空振り、バッター追い込まれました。追い込んでから投げた、流し打ち、レフト線にボールが飛んでいますがクリーンヒット、中継。ホークスまずは1点先制、栗原タイムリーツーベースヒット、ホークスなおもチャンスが続いています。今の先制の場面リプレイでご覧ください。バッターは6番中谷、ホークス追加点のチャンスを迎えています。第9投げた、外れた、ボール。第2球投げた、ストレート見送ってストライク。第3球を投げた、打ちました、右中間へのフライ、ライト前進、ヒット、ライトバックホーム。続いて2塁ランナーも今ホームイン、ホーク
リプレイをご覧ください。バッターは7番三森。第9初球空振り。第2球これも空振り。バッター追い込まれました。追い込んで第3球を見送ってボール。第4球を投げました。低め際どいボール。次は5球目打った。流し打ち当たり損ねのサードゴロ、アウト。スリーアウトチェンジ。1回が終了しまして3対0、ホークス先制点を挙げています。2回の表、これからマリーンズの攻撃に入ります。先頭バッターはマーティン。第9投げました。ボール。ホークスここは引っ張りに警戒します。第2球打ちました。1、2塁間。明石取った。1塁送球。石川取ってアウト。これでワンアウト、ランナーはありません。第9投げました。決まってストライク。まずは入れてきました。初球ストライクから投げました。打ちました。サード前方のフライになりました。グラシアル落下点に入った。グラシアル掴みました。これで2アウト、ランナーありません。第9打ちました。初球打ち行ったか、どうだ、入るか、越えた。打ったバッターは2塁へ向かった。中村ツーベース。バッターは指名打者菅野。第9投げました。ボール。第2球投げた。パワーカーブ決まってストライク。第3球を投げた。打ちました。引っ掛けた。フラフラっと上がった。取ってこれで3アウトチェンジ。先ほどのプレーです。マリーンズセカンドランナー残塁。2回の表が終わって3対0です。2回の裏、これからホークスの攻撃に入ります。この回のトップバッターは明石。第9ストライク。少し意識しすぎたか。初球空振りから第2球これもしかし空振り。バッター追い込まれました。投球はこれから3球目。引っ張った。スタンドに入りました。ファール。次は4球目投げた。打ちました。切れていきます。ファール。第5球投げた。外れた。ボール。投げた。打った。さあ7球目投げました。ボール。第8球は打ちました。第9球を投げました。打ちました。センターへの打球。センターバックしていった。センター掴みました。これでワンアウト、ランナーはありません。右バッターボックスは海野。第9ボール。第2球投げました。外角球空振り。投げました。打ちました。ボテボテの当たりはセカンドゴロ。一塁送球アウト。これで2アウト、ランナーありません。打順は1番に帰って牧原。第1打席はレフトフライに倒れています。初球打ち流した。スタンドに入りました。ファール。第2球投げました。ボール。第3球を投げた。打ちました。種市ボールを取る。一塁送球。一塁セーフ。記録はヒット。左バッターボックスは2番上林。第9ランナースタートを切った。二塁送球はどうだ。これは悠々セーフ。盗塁成功です。さあリプレイです。第2球投げた。流し打ちどうだ。一塁へ送る。安田軽快な守備を見せました。3アウトチェンジ。二塁ランナー牧原残塁に終わりました。
2回の裏が終わりまして3対0です。3回の表、3点を追いかけますマリーンズの攻撃。トップバッターは藤岡。第9、初球を打ちました。レフト前に出る。これはヒットになります。藤岡ナイスバッティングです。右バッターボックスは9番田村。第9、見送ってボール。第2球、空振り。第3球を投げた。内角球空振り。一塁牽制、タッチはセーフ。第4球を投げた。ボール。第5球、投げた。ボール。さあ6球目、打った。レフトへのフライだ。掴みました。中継、ランナー一塁に戻ります。これでワンアウト、ランナーは一塁変わりません。まずは一塁牽制、タッチセーフ。初球フォークボール空振り。タイミング合いません。第2球投げました。インコース引っ張った。スタンドに入りました。ファール。第3球を投げました。打った。ファール。第4球を投げました。外れた。ボール。投球これから5球目。打ちました。グラシアル掴んだ。一塁送球。アウト。ツーアウトランナー二塁に変わります。バッターは2番荻野。第1打席はショートフライに倒れています。投げました。低め。フォークは外れてボール。第3球を投げました。3球目空振り。第4球を投げた。インコースへ変化球。ボール。第5球投げた。打ったに当たりだ。取りました。これで3アウト。では改めてリプレイをご覧いただきたいと思います。二塁ランナー藤岡残塁に終わりました。3回の表が終わって3対0です。ホークス、この回はクリーンナップからの攻撃になります。先頭バッターはグラシアル。最初のバッターボックスは内野ゴロに倒れています。1球目ストライクから投げた。打った。引っ張った。レフト線に飛んでいますがファールボール。投げた。打った。スタンドに入りました。ファール。さあ4球目ボール。さあ5球目打ちました。三塁線フェアだ。グラシアル一塁蹴って二塁へ。グラシアルツーベースヒット。バッターは4番柳田。最初のバッターボックスはフォアボール。投げた。初球流し打ち。スタンドに入りました。ファール。第2球ボール。第3球を投げました。打ちました。左中間へのフライですが荻野取りました。ランナー二塁に戻ります。これでワンアウト、ランナーは二塁変わりません。第9投げました。見送ってボール。第2球投げました。打った。第3球を投げました。ボール。第4球はボール。マリーンズ、ここで引っ張りに警戒した守備位置に変更です。投げました。これは外れてフォアボール。さあ追加点のチャンスにバッター中谷。第9投げた。インハイへ変化球。ボール。第2球ボール。第3球を投げた。3球目空振り。少し意識しすぎたか。第4球を投げた。外れた。ボール。第5球投げた。直球空振り。第6球を投げた。打った。痛烈な当たり。ライト下がった。掴みました。グラシアル打球を確認して三塁へ向かう。ホークスなおもチャンスが続きます。種市降板。ルーキーの森、今日2人目のピッチャーとして登板です。ホークス打線相手にどういった投球を見せるのか。投げました。見送ってボール。投球これから2球目。打ちました。いい当たり。抜けた。
中継ホークス1点入りました。4対0。リプレイをご覧ください。さあ追加点のチャンスにバッター明石、第1打席はセンターフライに倒れています。第9球投げました。初球空振り。第2球投げました。ボール。第3球を投げました。打ったい当たりだ。ボールはライナーで右中間へ。ワンバウンドヒットになった。センターからセカンドへ。ホークスさらに1点追加。明石タイムリーツーベース。ホークスなおもチャンスが続いています。投げました。カーブはボール。第2球投げた。ボール。投げた。決まった。ストライク。第4球はストレートはボール。さあ5球目打った。痛烈な当たり。抜けた。センターバックホーム。ホークスリードを6点に広げます。海のタイムリーヒット。ホークスなおもチャンスが続きます。第9投げた。初球打ち流した。ぐーんと伸びて左に切れていきました。ファール。打ちました。ファール。第3球はアウトロー際どい球。ボール。第4球を投げた。打ちました。いい当たり。破った。中継。ホークスさらに1点追加。7対0。森結局1つのアウトも取れずにマウンドを降りまして、右の国吉、これが18試合目の登板。ホークス打線相手にどういった投球を見せるのか。第9投げた。初球打った。一、二塁間のゴロ。セカンドから一塁送球。アウト。スリーアウトチェンジ。序盤終了しまして7対0。ホークスリードを7点としています。ゲームは中盤4回に入ります。この回の先頭バッターはレアード。第1打席はスイングアウトの三振に倒れています。第2球投げました。2球目ストライク。第3球を投げました。打ちました。ファールボール。第4球を投げました。ボール。投げました。ボール。第6球を投げました。打った。ライト方向へ持っていきましたが柳田掴みました。これでワンアウト。ランナーはありません。左バッターボックスは4番マーティン。最初のバッターボックスは内野ゴロに倒れています。ファール。投げた。打ったい当たりだ。破った。マーティン、いいバッティングを見せました。左バッターボックスは5番安田。第1打席はサードフライに倒れています。第2球投げた。打った。ファールボール。第3球を投げた。インコースのボール左へ。スタンドに入りました。ファール。投球これから4球目。ボール。次は5球目投げた。アウトコース高め。空振り三振。バッターは6番中村。これが2度目のバッターボックス。初球空振り。第2球投げた。パワーカーブ。ボール。第3球を投げました。アウトコースをつけた。1、2塁間へ。あっと抜けた。中継。中村ナイスバッティングです。ピンチを広げてしまいました。決まってストライク。タイミング合いません。第2球投げました。打ちました。グラシアボールを掴んだ。1塁送球。アウト。スリーアウトチェンジ。先ほどのプレーです。2者残塁。4回の表が終わって7対0です。ホークスこの回はクリーンナップからの攻撃になります。トップバッターはグラシアル。投げました。1球目ストレート空振り。いきなり152キロ。第2球打ちました。中村取った。アウト。グラシアル、いい当たりでしたがセカンド正面。これでワンアウト。ランナーはありません。バッターは4番柳田。今日はフォアボールとセンターフライ。外れた。ボール。第2球
投げました。ボール。第3球を投げました。高めギリギリいっぱい、ストライク。第4球は4球目、ストライク。追い込んでから第5球投げた。カットボールはボール。さあ6球目、低め見送ってフォアボール。バッターは DH の栗原。第1球、初球はカットボール、空振り。少し意識しすぎたか。第2球投げた、ボール。投げた、打った。追い込んで投げた、これはすっぽ抜けてボール。第5球投げた、インハイ、外れてボール。第6球を投げました。2者連続のフォアボール。ランナー2人を置いて迎えるバッターは中谷。第1球投げました、見送ってボール。第2球投げました、ストライク。第3球はインコース低め、スプリット外れてボール。第4球を投げました、4球目、空振り。第5球投げました、ボール。第6球を投げた、打ちました。二塁ランナー三塁へ、ファールボール。投げた、三振。結局ボール球を振らされました。バッターは7番三森。第1球投げた、外をストライク。第2球投げた、見送ってボール。投球は3球目、投げた、ストレート、空振り。次は4球目、投げました、三振。ホークス2者連続三振に打ち取られました。4回までが終了しまして7対0です。5回の表、これからマリーンズの攻撃に入ります。先頭バッターは藤岡、見送ってストライク。第2球投げました、フォークボール、空振り。これで追い込みました。投球は3球目、投げました、高め、ボール球打った、ファースト右へのゴロ。明石ベースを踏んでワンアウト。バッターはバントの名手田村。第1打席はレフトフライに倒れています。投げました、打ちました。さあ次の投球、投げました、ボール。第3球を投げた、低め、外角、ストライク。ワンボールツーストライク、追い込んでいます。第4球を投げた、パワーカーブ、空振り三振。打順をトップに返って藤原、今日は三振とサードゴロ。投げた、打った。第2球投げた、空振り。これで追い込みました。第3球を投げた、ボール。投げました、打った、痛烈な当たり、取ってアウト、スリーアウトチェンジ。石川3人でピシャリと抑えています。5回の表が終わって7対0です。5回の裏、これからホークスの攻撃に入ります。トップバッターは明石。第1球初球から打ってった、ピッチャー返し、抜けた。明石いいバッティングを見せました。これで今日は3打数の2安打。初球引っ張った、スタンドに入りました、ファール。初球ファールから投げました、アウトコース低め、カットボール外れてボール。第3球を投げました、ボール。第4球はまっすぐ、空振り。第5球投げました、ストレートはボール。第6球を明石、走った、打ちました、セカンド右、アウト。ワンアウトランナー二塁に変わります。今日2本のヒットを放っている牧原。第1球投げました、打ちました、初球打ち、一二塁間への当たり、アウト。ホークスなおもチャンスが続いています。バッターは2番上林、これが4度目のバッターボックス。第1球投げた、打ちました、ファール。第2球投げた、ボール。マリーンズここは引っ張りに警戒します。
第3球を投げた、空振り、バッター追い込まれました。第4球を投げた、打ちました、いい当たり、ピッチャー返し、抜けた、ホークス1点入りました、8対0。右バッターボックスは3番グラシア、今日4度目のバッターボックス。第9投げた、初球空振り。第2球投げました、またも空振り。第3球を投げました、1つ外したボール。第4球を投げました、ボール、インコースへ。次が5球目、投げました、低め、ボール、抜けました。投球はこれから6球目、打った、投球これから7球目、打ちました。ピッチャーに多く球数を投げさせています。ランナースタート、パスボール、田村今拾った、国吉降板、ベテラン唐川、これが25試合目の登板。今日はどんな投球を見せてくれるのか。バッターは4番柳田。第1球投げました、見送ってストライク。第2球投げた、ボール。第3球を投げた、ボール。第4球を投げた、外れた、ボール。投球これから5球目、打ちました。さあラストボール、ランナー自動的にスタート、打った、これは強烈、打球はそのまま伸びていく、レフト掴んで、これで3アウトになります。前半が終わりまして8対0、ホークスリードを8点としています。試合は後半6回に入ります。先頭バッターは荻野、今日はショートフライとセカンドライナー。さあ次の投球、投げた、流し打ち、スタンドに入りました、ファール。第3球を投げた、外角高め、空振り。第4球は低めの変化球、ボール。投球これから5球目、打った、流し打ち、スタンドに入りました、ファール。第6球を投げました、高速スライダー、空振り三振。右バッターボックスは3番レアード、今日は三振とライトフライ。投げました、初球パワーカーブ、空振り。さあ次の投球、投げました、ボール。第3球を投げました、ボール。第4球を投げました、流し打ち、どうだ、切れていきます、ファール。投球これから5球目、打ちました、痛烈、伸びた、伸びていった、ホームランだ、ホームラン、第12号ソロホームラン、右中間スタンドへ吸い込まれていった、変化球を完璧に捉えられました。チームメイトが迎えます。バッターは4番マーティン。第9投げた、ボール。投げた、決まった、ストライク、タイミング合いません。第3球はストレートはボール、外角高め。投球これから4球目、高めの変化球はボール。第5球投げた、流し打ち、バット取れない、マーティン、ナイスバッティングです。石川降板、右の松本、これが15試合目の登板。マリーンズ打線相手にどういった投球を見せるのか。第9投げた、初球高速スライダー、空振り。第2球投げた、ボール。第3球を投げました、ストライク。追い込んでから第4球をボール。投げました、打った、いい当たりだ、入るか、入るか、ヒット、一塁ランナー一気に三塁へ、安田ツーベースヒットを放ちました。ピンチを広げてしまいました。ワンアウトランナー二塁三塁となりまして、中村投げました、スローカーブ、ボール。第3球を投げました、決まってストライク。
次は4球目投げました。4球目ストライク。第5球投げた。打ちました。左中間へ持っていきましたが取りました。三塁ランナーはタッチアップ。三塁ランナーホームイン。マリーンズさらに1点を返しました。バッターは指名打者菅野。今日はセカンドフライとサードゴロ。初球スローカーブ空振り。第2球投げた。このボールも空振り。これで追い込みました。第3球を投げた。一つ外してボール。投球これから4球目見送ってボール。第5球投げた。打ちました。左中間のフライレフト前進。取ってこれで3アウトチェンジ。さあリプレイです。6回の表が終わって8対2マリーンズこの回2点を返しました。6回の裏これからホークスの攻撃に入ります。先頭バッターは DH の栗原。マリーンズここで引っ張りに警戒した守備位置に変更です。第2球投げた。サークルチェンジはボール。第3球を投げました。ボール。投げました。おっとデッドボール。これはデッドボール。第9投げました。カットボールはボール。第2球投げました。ボール。投げました。3球目ストライク。第4球を投げた。カットボールはストライク。少し意識しすぎたか。追い込んで投げた。打ちました。これはいい当たり。さらに伸びていく。ライトを見送った。ホームラン。今シーズン第2号ツーランホームラン。ホークスファンで埋め尽くされたスタンドに吸い込まれていった。カットボールを完璧に捉えました。唐川降板。ベテラン田中これが19試合目の登板。ホークス打線相手にどういった投球を見せるのか。第9投げた。ボール。第2球投げた。真ん中ストライク。タイミング合いません。投球は3球目投げた。3球目空振り。第4球を投げました。膝元空振り三振。左バッターボックスは8番明石。今日はここまで3打数2安打。第9投げました。初球流し打ち。スタンドに入りました。ファール。第2球投げました。低めの変化球ボール。第3球決まってストライク。次が4球目投げました。打った。痛烈な当たり。三遊間の当たり。明石いいバッティングを見せました。田中降板。ここでマウンドに上がったのは鈴木。これが21試合目の登板。まずは立ち上がりに注目しましょう。投げました。初球落ちました。セカンドゴロゲッツーになるか。セカンドフォースアウト。アウト。ゲッツー。スリーアウトチェンジ。中盤まで終了しまして10対2ホークスリードを8点としています。ゲームはこれから終盤に入ります。トップバッターは藤岡。投げた。ボール。第2球空振り。少し意識しすぎたか。第3球を投げた。ボール。第4球を投げた。打った。レフト線ぐっと打球が上がっていきますがレフト取りました。これでワンアウト。ランナーはありません。バッターバントの名手田村。今日はレフトフライと三振。第9球初球フォークボール空振り。タイミング合いません。第2球投げた。打った。切れていきます。ファール。第3球を投げた。高速スライダーボール。低め。第4球は引っ張った。ファール。さあ投球は5球目ボール。
さあ6球目打ちました。1、2塁間のゴロ抜けた。田村ナイスバッティングです。バッターはトップに帰って藤原、今日はここまで3打初球を打った。2塁送球、2塁フォースアウト、アウト、ダブルプレイ、スリーアウトチェンジ。ライトスタンドから今たくさんのジェット風船が放たれました。ホークスラッキーセブンの攻撃に入ります。先頭バッターは牧原、初球から打ってった、三遊間、一塁へ送る、セーフ、記録はヒットになりました。バッターは2番上林、今日はここまで4打数2安打。第1球打ちました。投球これから2球目、見送ってストライク。バッター追い込まれました。追いから左右をファイヤー、ファールグラウンド、ボールをつかみました。これでワンアウト、ランナーはありません。左対左の勝負になります。ここでヒットが出れば先発全員安打達成です。打ちました。初球打ちライト線、ぐーっと打球が上がってきますがライトを取りました。これでツーアウト、ランナーありません。バッターは DH の栗原、ツーシームはボール。第2球投げました。打ちました。切れていきます、ファール。第3球を投げました。打ちました。これはピッチャーの真正面、アウト。スリーアウトチェンジ。7回までが終了しまして12対2、ホークスこの回も2点を追加しています。さあここは守備を変えてくるようです。さあここは守備を変えてくるようです。マリーンズこの回は上位打線から始まります。トップバッターは荻野、今日はここまで3打数ノーヒット、1三振、ファールボール。追い込んで投げました。外れた、ボール。第4球は見送ってボール。次は5球目、投げました。147キロ直球、空振り三振、ボール球で仕留めました。投げました、ストレートはボール。第2球投げた、打った、1、2塁歓迎、三森ボールを取る、1塁送球、アウト。これで2アウト、ランナーありません。バッターは4番マーティン、今日はここまで3打数2安打。打った、初球打ち、抜けた、マーティン、いいバッティングを見せました。バッターは5番安田、今日はここまで3打数1、初球を打ちました、センターへのフライダー、センターバック取りました。これで3アウト。マリーンズファーストランナー残塁、8回の表が終わって12対2です。8回の裏、これからホークスの攻撃に入ります。この回のトップバッターは中谷、今日はツーランホームランを打っています。投げた、ボール。第2球決まってストライク。第3球を投げた、インコースいっぱい、ストライク。次が4球目、投げた、内角低め、ボール。次が5球目打ちました、ピッチャー返し。そして今拾い直した、記録はヒット、記録はヒットです。今日これで5打数3安打。打った、強い当たり、伸びた、伸びていった、ライトを見上げた、ホームラン。今シーズン第1号ツーランホームラン。ホークスファンで埋め尽くされたスタンドに吸い込まれていった。ツーシームを完璧に捉えました。先ほどからファーストの守備に入っています、中村。第9、投げた、初球を打った、サード右横のフライになりました。サード落下点に入りました。サード取りました。これでワンアウト、ランナーはありません。バッターは9番海野、これが5度目のバッターボックス。インコース高め、ストライク。初球ストライクから。第2球投げました、インロー際どい球、ボール。
投げました、打ちました、セカンド正面、一塁送球アウト、これで2アウト、ランナーありません。先ほどからサードの守備に入っています松田。第9球投げました、ストライク、少し意識しすぎたか。さあ次の投球、投げました、打ちました、取ってアウト、スリーアウトチェンジ。8回までが終了しまして14対2、ホークス大きくリードしています。松本降板、右の高橋、これが8試合目の登板、自分のペースで投げることができるかが鍵となりそうです。第9初球空振り、タイミング合いません。さあ次の投球、打ちました、行ったか、どうだ、入るか、打ったバッターは一塁蹴って二塁へ、中村いいバッティングを見せました。さあチャンスをものにできるか。第9初球空振り、1球目空振りから、スプリットはボール。第3球を投げました、おっとすっぽ抜け。さあ4球目、打った、レフトへのフライになった、レフト掴みました。これでワンアウト、ランナーは二塁変わりません。第9決まった、ストライク。投球これから2球目ボール。第3球を投げた、打ちました、鈍いゴロ、アウト、あと1人。今日は安打を放っていますバッターの田村。第9投げた、ストレート決まってストライク、148キロストレート。第2球投げた、これも空振り。さあ次が最後の投球になるか。第3球を投げた、外れた、ボール。投げた、スライダー、ボール。第5球投げました、ボール、インローへ。第6球を投げました、打った、中村掴んだ、中村一塁、ベースを踏んでアウト、ゲームセット、ホークス完勝です。さあ本日のヒーローは2名、まもなくインタビューが始まります。本当に今日は2人とも大活躍でした。ご覧いただきました一戦は14対2、ホークス大差で勝利を収めています。勝利投手は石川、敗戦投手は種市。ホークス今日は快勝となりました。次のゲームも期待しましょう。実況担当は堂前秀夫で、福岡ペイペイドームよりお伝えしました。